これは M4 から M5 に買い替える価値ある。文字起こし速度全然違う。どうもこんにちは、まみよしです。今回は M5 チップ搭載の MacBook Air。実際にどう変わったのか、使用感はどうなのか、M4 チップ搭載の MacBook Air と比較しながらレビューしていきます。早速チェックしていきましょう。今回レビューする M5 チップ搭載の MacBook Air に関しては、ディスプレイが15インチの大きいモデル、色はスカイブルーで、メモリは 16GB、SSD は 1TB の 249,800円のモデルになります。それに対して M4 チップのモデルに関しては15インチでカラーはミッドナイト、メモリは 32GB で SSD2TB のモデルになります。ちょっとね、M4 チップのページ消えてるので、値段わかんないんですけど、だいたい35万ぐらいの価格になってます。そうしたら性能を測るベンチマークの方を比較していきましょう。まずはギークベンチ。こっちが M4、こっちが M5。シングルコアは M4 が3615に対して M5 は4010ということで、シングルスコアは約 10% 向上。マルチスコアは 14,541 から 16,189。約 11% 性能向上。なので CPU に関しては、だいたい両方とも 10% 向上っていう感じですね。コア数とかは両方とも合計10コアで、クロックに関しては 4.4GB から 4.27GB になってるので、ちょっと発熱は抑えられてるかもしれません。あと、L2 キャッシュが4メガから6メガに上がってるくらいですね。CPU は1割アップっていう感じでした。で、基本的なブラウジングとかそういった軽い作業に関してはこちらのシングルコア使うことが多いので、シングルコアが4000超えてるっていうのは結構嬉しいポイントだと思います。GPU に関しては今回かなり上がっていて、55,478から76,132、約 37% の性能アップ。だいたい4割ぐらいアップしてるので、GPU の進化っていうのは今回かなりでかくなっています。なので結構アニメーション素材を使うとか、あとは動画のエフェクトを使うとか、そういった作業に関してはだいたい 3,4 割速くなる形になります。で、OpenCL に関してはこんな感じ。基本的には Mac の作業はメタルを使うので、メタルが参考になると思います。続いては AI 性能になります。AI 性能かなり上がっていて、こちら GPU で回した Geekbench AI なんですけど、まずシングルプレシジョンスコア。こちらは高精度の AI 作業のスコアになっています。これがだいたい3割ぐらいアップ。かなり上がっていますね。そしてハーフプレシジョンスコア。こちらが一般的な AI アプリとかを使う時のスコアになります。これなんと 12,205 から 23,684、約倍になっています。なので AI 性能に関しては今回の M4 から M5 っていうのはかなり上がってる形になります。AI 作業をよくやる人にとってはかなり嬉しいポイントですね。で、AI 作業って LLM とかそういったチャット GPT をパソコンの中で動かすことぐらいしかないんじゃないかって思ってる方結構いると思うんですけども、例えば動画の手ブレ補正だったり、フレーム生成、あとは僕もやってるんですけど、音声の文字起こし、ここに出てる字幕も文字起こしでやってるんですけども、そういった作業、こちらのハーフプレシジョンスコアが主に使われるので、ここが進化したっていうのはかなり嬉しいポイント。で、コーンタイズドスコア。こちらは主にリアルタイム処理のスコアになっています。これが 1767 から 24,644。2倍以上ということで、AI 性能かなりでかいですね。で、続いては専用のチップ、ニューラルエンジンを使って演算した場合のスコアになります。こちらシングルに関しては大体一緒。あんまり変わんなくて、ハーフは大体1割ぐらいアップっていう感じ。で、コーンタイズドも 10% ちょいアップっていう感じになっています。で、GPU と比べるとこんな感じでかなりスコアは高くなっていますね。ただニューラルエンジンに関してはだいたい1割ぐらいアップっていう感じなので、今回は CPU、GPU、ニューラルエンジン一番進化してるのは GPU になっています。結構ね M4 を使ってる時に GPU もうちょっとあったらいいのになって思うことがあったので、これはかなり嬉しいアップデートだと思います。で、 GPU を使う作業として一番多いのはやっぱりゲームということで、今回は 3D マークというソフトを使ってゲームでどのぐらい FPS が違うのかっていうのをチェックしていきます。今回スティールノマドライトというものを使います。これスマホアプリにも 3D マークというのがあるので、お手持ちの iPhone とか Mac で、こちらのアプリ使って今使ってる Mac とどのぐらい違うのかっていうのをチェックしてみてください。スタートという感じで同時に回したんですけども、 M5 の方がちょっと進むのが早いですね。で、 FPS に関してはだいたい1割ぐらいアップしてる感じかな。27と37ぐらい、だいたい 30% ぐらいアップしてるような感じはしますね。で、映像のこの滑らかさの違いも見てみてください。で、これ 4K のゲームになっているので、例えばゲームをフル HD とかでやるっていう場合はかなり滑らかに動くので、数値の差っていうよりかはパーセンテージの差で見てみてください。結果がこちら。オーバーオールスコア3869と4556。アベレージフレームレートに関しては 28.7fps と 33.7fps。計算するとだいたい 17% ぐらい上がってる形になります。なんか思ったよりは上がんなかったかな。で、FPS の推移に関してはこんな感じになっています。両方とも普通に安定してますね。なのでゲーム性能はだいたい 17% ぐらい変わる感じですね。で、ここでね、ちょっとアップルイベントに行った時に実際にこの M5MacBook Air でゲームしてみたんですけども、それがこちらの映像。これ名調っていう最近の流行りのゲームなんですけども、Mac に正式対応してて、画質に関しても最高画質で1時間2時間とずーっとつけっぱなしの状
状態になってね、ファンなしで負荷がかかり続けてる状態なんですけども、最高画質でも遊べるぐらいのフレームレートになってると思います。もちろんね、ここからフレームレートを下げていけば、もっとね、FPS 上がるので、今回の M5MacBook Air、ゲームをやるパソコンとしても全然いいのかなという感じで思いました。ただね、ゲーム性能も今回かなり高くなってます。GPU がね、さっき 30%、40% ぐらいベンチマークスコアでは上がってたので、その影響が結構大きいのかと思います。続いてもう一つ GPU を使う作業に関してはこういった AI での文字起こし。モデルに関しては Whisper V3 のターボ。これは GPU で動かしています。実際にどのぐらい文字起こしの速度が違うのかチェックしていきましょう。9分半の動画になります。文字起こしが始まりました。今2分27と3分20。あ、全然違うな。3分30と4分45。速度かなり変わってます。今こっち 50% 終わって、こっちはもう 75% ぐらい終わってますね。M5 終わり。それに対して M4 まだ終わってない。結構変わるね。来るか。来た。ということで、こんな感じで動画の文字起こしができたんですけども、9分25秒の音声ファイルを文字起こしするのにかかった時間が M4 は56秒に対して M5 は43秒。1.3 倍の速度で文字起こしすることができました。スピードに関してもこっちは実時間の 10.1 倍に対して 12.9 倍で文字起こしできてます。という感じでね、こういった AI 作業っていうのはかなり M4 と M5 変わるので、これは個人的にかなり嬉しいです。これすごいね。続いて今回面白いのがこちら SSD の速度を測るディスクマークなんですけども、なんと SSD の速度がリード3290から6813、ライトも3760から7073ということで約2倍の速度になってます。リードに関しては2倍以上ですね。なんで今回ね SSD の速度めちゃめちゃ速くなってる。こっちが2テラモデルに対してこっち1テラなので容量の差も関係ないですという感じで SSD の速度も違います。で Mac のソフトとか内蔵ディスクに入っているので、これが速ければ速いほどデータの読み込みも速くなります。そうしたら個人的に一番気になる動画編集性能の方を見ていきましょう。僕は普段ファイナルカットを使っているので、ファイナルカットを同時に起動していきます。起動はまあ同時。ちょっと M5 の方が早いね。同じプロジェクトを起動しました。こちらの素材に関しては 4K60 個まで撮影した映像になります。たまにね、こういったエフェクトとかが入ってて、ちょっと負荷はかかってるプロジェクトになります。まあでも軽い方ですね。そしたらこれ同時に再生して、まずはカクつき具合チェックしていきましょう。いきます。せーの。2倍、3倍、4倍。4倍でも両方全然問題なく再生できています。で、ここで GPU の使用率とか見れるんですけども、CPU は大体一緒で、GPU はね、こっちは 76% で、こっちは 56%。なので、やっぱりね、GPU の余裕っていうのが今回の M5 は生まれてます。カクつき具合に関しては、こちらの映像は全然カクつきなくて、下のタイムラインのカクつき。両方とも余裕だな。ちょっともう一回速度を上げてみます。で、こっちはね、メモリ 16GB なんで、ちょっとスワップしてるかな。スワップ 1GB してますね。見た感じね、そんなに変わってる感じはないですね。これが最大倍速。両方とも全然問題ないね。ちなみにこれはフル画質で再生しています。やっぱね、これ Mac はね、メディアエンジンが強すぎて動画編集が超快適なんですよね。で、最後のこちらのアニメーション、これがね、結構重くなってるので、これを流していきます。せーの、ポチ。はい、1倍速。両方、すごい、すごい。こっちでもこっちもカクつくか。ちょっとカクつくまでの時間が違ったかな。1倍。やっぱこっちの方が先カクつくよね。M4 が先カクつく。で、M5 は耐えてる。すごくないこれ。全然違うじゃん。で、こっち GPU99%、こっち 86%。これはすごい。2倍もやってみます。全然違う。これは M4 から M5 に買い替える価値ある。すごい。ちょっと逆再生で2倍、3倍。M5 耐えるね。いや、これはすごいぞ。1、2、3、4。4倍でもいけるね。そしたら次はもっと重い素材いきましょう。こちらはね、映像を3つ重ねた状態でテロップ2つ追加してるところになります。これも結構重いんで再生できるかな。両方同時に。せーの、ポチ。両方ともいけてる。2倍速。あれ ?M4 も結構強いな。3倍。この辺は変わんないかな。1倍はいける。2倍。2倍もいけてるね。3倍。3倍両方きついか。変わんなそう。テロップちょっとなくしてみよう。3本にちょっと色調整入れてる感じ。2倍いけてる。3倍。両方とも復活。で、他の編集。この辺は変わんないね。変わるところもあれば変わんないところもあるって感じだ。やっぱこの動画の本数、例えば今回3本だったんですけども、そういった時は関係なくて、やっぱりこのアニメーションがあるところだと2倍。全然違う。こっちカクつき、こっち滑らか。という感じで、やっぱアニメーションとかエフェクトを多用するっていう人は今回 M5 かなりいいと思います。ちなみに今両方ともサーマルスロットリング、熱での性能低下っていうのは起きてません。そうしたらこの一番最初に検証した動画 4K60 個まで H265 こちらで書き出していきます。ここがパーセンテージ、ここがスロットル熱暴走起きてるか起きてないかです。スロットルがイエスになると熱暴走起きています。熱暴走っていうか熱で性能低下っていう感じですね。じゃあこれで待っていきましょう。11分の動画です。3分経過。3分時点で 26% と 31%、
5% 差がついてます。で、両方ともサーマルスロットリングはオフ。なんかね、MacBook Air でも全然動画編集いけそうだね。これからもしかしたらスロットルオンになるかも。じゃあもうちょい待ちます。はい、8分経過した時点で M470%、M584%、13% の差。両方ともスロットリングはノー。M5 そろそろ終わりそう。M5 完了。この時点で M4 は 84%、15% 差があります。待ちます。で、結局30スロットリングは起きませんでした。M4 終わりそう。M4 完了。結果がこちら11分6秒の 4K60fps の動画を書き出すのに M5 は9分37秒、M4 はプラス1分45秒。10分の動画でだいたい1分半ぐらい書き出しスピードの差があるので、これかなり大きいと思います。で、Air か Pro 迷ってる人に関しては、相当重いエフェクトとかを使わない YouTube ぐらいの動画編集であれば、30スロットリングっていうのは両方とも起きなかったので、MacBook Air でも全然いいと思います。もしかしたらね、これが15インチだからちょっと筐体がね、大きくて耐熱性能が高かったっていう可能性はあるんですけども、両方ともそんなに熱くなってるっていう感じもないし、M5 の MacBook Air かなりいいと思います。で、ちょっと飼育に関しても見てみるか、最後に。この辺は変わんなそうですね。特に変わらず。ということでいかがでしたでしょうか？ M5 MacBook Air。今 M1 とか M2 チップ使ってる人を買い替えるのも普通にいいと思うし、M4 チップと比べてもかなり進化あって、特に動画編集とか AI 作業をやる人に関しては M4 から買い替えるっていうのも全然いいと思います。で、今回ね、M5 MacBook Air は N1 チップを搭載して Wi-Fi 7とか最新の通信規格にも対応したので、M5 MacBook Pro よりも実はね、通信規格が新しくなってたりします。という感じで、今回の M5 MacBook Air かなり完成されてる MacBook になってると思うので、3、4年使っていきたいとか、そういった方が買い替えるタイミングとしてもかなりぴったりだと思います。迷ったら一回 Apple Store で注文して使ってみるのがいいと思います。という感じで新しく発表された M5 MacBook Air のレビューでした。チャンネル登録お願いします。バイバイ。